皆さんこんにちは、フォーカスです。今回は富永啓生選手が今アメリカで大活躍しているので、彼の大学キャリアを軽く振り返ってみようと思います。この動画が好評であれば、より詳しい彼の人生を追う動画を作成しようと思うので、よければグッドボタンお願いします。それではどうぞ。富永選手が現在完全に覚醒しています。直近4試合で合計98得点、1試合平均 24.5 得点をフィールドゴール 58.7%、 スリーポイント 47.4% で記録する凄まじい数字を残しています。4試合だけを切り取って評価するのはあまり好きではありませんが、この活躍は日本人選手であることを考慮しなくても素晴らしいものです。非常にレベルの高いビッグテンカンファレンス、かつミシガンやウィスコンシン、ラトガースといった強豪校を相手に記録したことが本当に素晴らしいです。また NBA しか見ていない方に NCAA ルールで20得点を超える難しさがあまり伝わっていないかもしれませんが、 NCAA は試合時間前後半の20分ずつ、ショットクロックは30秒ということで、 NBA と比べてそもそも試合時間が短く、スローテンポです。もちろん大学によってレベルの差が大きいので、強豪校と中堅校以下が試合をすれば悲しい点差になることはよくありますが、実力が拮抗すればハイスコアリングな展開は NBA と比べると少ないです。そんな中、4試合連続で20得点を超えるというのは非常に素晴らしいことです。それでは彼のアメリカキャリアを少し振り返ってみましょう。1年目は短大のレンジャーカレッジに進学、平均 16.8 得点を、スリーポイント 47.9% で記録、カンファレンスの新人王、カンファレンスファーストチームにも選ばれました。ここでネブラスカ大学からのオファーを受けると、2年目のシーズン同じくレンジャーカレッジで平均 16.7 得点、スリーポイント 48.7% を記録しました。そして短大を卒業後、 NCAA ディビジョン1のネブラスカ大学に編入。1年目のシーズンは平均 16.4 分、 5.7 得点、フィールドゴール 37.3%、 スリーポイント 33.0% とディビジョン1の壁にぶち当たります。多くの日本人バスケファンがディビジョン1では通用しないのかと不安を募らせていた矢先、今シーズン完全にこのレベルにアジャストし、これまで26試合の出場で平均 23.0 分、 12.0 得点、フィールドゴール 49.6%、 スリーポイント 40.3% を記録しています。比較のため NBA 入団前の渡辺選手、八村選手のスタッツを紹介します。渡辺選手は平均 36.6 分、 16.3 得点、 6.1 リバウンド、1.5 アシスト、1.6 ブロック。八村選手は平均 30.2 分、 19.7 得点、 6.5 リバウンド、 1.5 アシスト、 0.7 ブロックです。もちろんスタッツだけで比較してはいけませんが、富永選手の NCAA における現在位置を見る指標として面白い数字だと思います。さらに最近の富永選手はチームを勝たせる重要な場面でもシュートを決めきる力を見せており、 NBA スカウトからの注目も少しずつ集まりつつあるかもしれません。それでもまだ NBA への可能性が出てきた程度であり、これからもたくさんの障害を乗り越えていく必要があります。具体的な例を出すとするならば、一番にフィジカルだと思います。身長は188センチしかなく、ポイントガードとしてはギリギリの身長ではありますが、彼にはゲームメーカーとしての技術は NBA レベルとは程遠いです。彼が NBA でプレーする可能性があるとするなら、ランニングシューターとしての起用だと思いますし、そうなるとこの身長はかなり小さいです。またフィジカルも弱く、対人ディフェンス力は NBA 基準で見るとかなり低いと思います。この部分の改善ができなければ、今の NBA でプレーするのは非常に難しいです。ただこれらは悲観するべきことではなく、今の状態で NBA でプレーするのは難しいというだけで、今後フィジカルがつき、さらにシュート力が上がれば可能性は十分にあると思いますし、国際大会等でむちゃくちゃな活躍をすれば、世界は彼を無視することはできないと思います。バスケットボールの魅力は選手の交代が自由で、戦況によってたくさんの答えがあることです。彼のような飛び道具にステータスを振り切っている選手はベンチにいれば面白いオプションになると思います。彼の場合はシュートが入ればそれが正義であり、外れれば存在価値を失います。他に求めるものはありません。和製カリーとアメリカでも言われていますが、どちらかといえばクレイ・トンプソンのようなオフボールがうまく、ドリブルも最低限しかつかない驚異的な爆発力を持つシューターとなってほしいです。最後に、本日ネブラスカ大学が所属するカンファレンスのツイッターが彼の特集を組んでおり、和製カリーとツイートしたところ、ステフィン・カリーからラブイット・ケイセイと返信され、
富永選手はそれを引用し Appreciated Staff とツイートしました。富永選手はカリーが日本で開催したアンダーレイティッドツアーというキャンプに参加した経験があり、その時のことを覚えてくれているのかもしれません。彼のキャンプは同じようなボディフレームの富永選手に大きな勇気を与えたことでしょう。いかがだったでしょうか。今回は今の富永啓生選手について簡単に話してみました。この動画が良かったり、このチャンネルに興味を持ってくれたりした方は高評価、チャンネル登録お願いします。それでは I must be going